はいどうも、ホルモン島田チャンネルのブッチャー島田です。なんだか今日暇だしソーセージ作りたい、そんな時ありますよね。皆さんはどんなソーセージが好きですか？今回は豚の腸を使って自家製のフランクフルトソーセージを作ります。これからの時期バーベキューやキャンプなどでも活躍すること間違いなし。それでは早速やっていきましょう。今回用意したのは豚の腸の塩漬けです。あまりスーパーなどでは見かけませんが、ネットで簡単に買うことができます。今回は幅32ミリのものを使ってフランクフルトソーセージを作ります。まずは流水でしっかりと塩抜きをします。ソーセージは使う材料や太さなどで名前が変わります。特に中に入れる具材やスパイスに決まりはないので、お好みで調整してください。まずはニンニク1かけと生姜1かけの皮を剥いてすりおろしておきます。次にボウルに氷を入れて、その上にさらにボウルを重ねて豚のひき肉 500g を入れてよくこねていきます。先ほどすったニンニクと生姜、塩小さじ2、胡椒少々を入れて、氷水を少しずつ入れてよく混ぜていきます。温度が高くなるとボソボソした仕上がりになるので、冷やしながら混ぜていきます。全体が混ざったらお好みのスパイスを入れてよく混ぜます。今回はコリアンダーとオールスパイスを入れて作ってみます。しっかりと混ぜて全体がねっとりとしてきたら具材は完成です。早速腸詰めしていきましょう。まずはソーセージメーカーの先端に腸を取り付けていきます。次に先ほど作ったソーセージの具材を充填していきます。ソーセージメーカーの先端に空気が入っているので、軽く具材を押して出します。この作業が終わったら腸の先端を結んで、あとはどんどん具材を押し出していけばソーセージが作れます。右手で具材を押し出して、左手で形を整えながら腸に詰めていきます。もし空気が入った場合は、ようじや竹串で刺して空気を抜きます。今回はせっかくなので1本の長いソーセージを作ってみます。好みの長さになったら端の部分を結んで完成です。まだ具材が残っているので、もう一本作っていきましょう。次は途中でひねるようにして短めに作っていきます。あとは同じように具材を入れて最後の部分を結べば完成です。あとはこのまま焼いてもいいですし、一度乾燥させて燻製にしてもいいです。今回はボイルして焼いて食べてみます。ちょっとお湯の温度を熱くしすぎました。沸騰しない70度ぐらいに抑えた方が美味しく仕上がります。ボイルしたソーセージはこんな感じです。あとは1個ずつに切り分ければ完成です。今回は両方同じ味なので、1本の長い方を焼いていきましょう。いただきます。今回はソーセージに合わせてブルックリンラガーでいきましょう。せっかくならホットドッグにすれば最高でした。ハンバーガーとかホットドッグとか、ジャンクな食べ物を食べるときはついついカッコつけてブルックリンラガー選んじゃいますよね。ニューヨークのブルックリンにあるクラフトビールのブルワリーが作っているビールです。最近全然飲んでいませんでしたが、いつの間にかラベルが変わっていました。滑らかな口当たりと甘みと苦みのバランスが絶妙です。仕事終わりに飲みたい一本ですね。それではソーセージを焼いていきます。この状態で焼くと迫力がありますね。お店のメニューであっても面白そうです。これが出てきたらきっとびっくりしますよね。焼けたのでカットしていきましょう。やっぱり少しボイルする温度が高すぎたかもしれません。ボソッとしていそうな感じがします。ちょっとボソッと感がありますが、肉の味もしっかりとしていていい感じです。もう少しスパイスを効かせても個人的には良かったです。せっかくなのでよりジャンクにケチャップとマスタードをつけて食べていきます。うまい。この味付けとブルックリンラガーの組み合わせは間違いないです。はい、本日の動画は以上です。最後までご視聴ありがとうございます。ソーセージの仕込みいかがでしたか？いろいろ味付け変えたり燻製とかするだけで種類作れるので、今後さらに研究していこうと思います。自分たちは群馬県前橋市でホルモン島田というホルモン屋をやっています。前橋には美味しいお肉を食べられるお店がたくさんあるので、もし前橋に来た際はいろいろ探してみてください。この動画がいいなと思いましたら、チャンネル登録高評価よろしくお願いします。